ゆっくりレ夢ムです。ゆっくりマリサだぜ。さあ、行くぞ、.mp3。さあ、行くぞ。噛みつく .mp3。和太鼓でドドン .mp3。ポカンとげんこつ。.mp3。ホラ貝を吹き鳴らす .mp3。真夜中に鳴り出すピアノ .mp3。あんたその技長すぎ。すまん。鳩時計 1.mp3。はい、マリサ呪文間違えたからマリサの負けね。とうとうやってしまったか。というわけで今回は、効果音の重要性について解説していくぜ。よろしくお願いします。